あとこれもボスが出してくれて、池ちゃんの車両にはこれっしょっていう。いやいいっすね。なんかそういうの結構出してくれて、結構テーマがあっていいですよね。そうっすね。これもね手錠ですか。それがは米軍が当時使ってたっていうはい足かせなんですよい。ね。足かせ。足にはめるから長いの、このチェーンがはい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 歩けなきゃいけないからはい捕虜なのか囚人なのか分かんないけど、まあ家にあったんではいぶら下げてみたみたいなセルブロックスに完璧なそうっすね。アクセサリーですよね。まあ囚人なんで、はい。あとは何ですか、シートとかですかね。まあそうっすね。シートもセパレートがついてたんだけど、はい。ちょっとこれもボスがうん。池ちゃんのこれっしょって言って出してくれて、へえ。いやもう衝撃受けましたねこれはいやマジですげえかっこいいと思って、うん。もう値段も聞かずに即購入して、そうなんですね。いやもうこれいくらでもいいやと思って、そんなビビってきたんですね。そうめちゃくちゃかっこいいじゃんと思っいい出会て、いだもうこの細さ、この形自体がまずすげえ好みで、しかもこれレザーですよね。そうだから合皮じゃなくて、ん。リアルレザーだから雨降るとお尻びちょびちょになっちゃうんだけどでも乗り心地も悪くないし、でも結構みんないいって言ってくれるパーツかな。いやーいいっすよね。あとフェンダーとかもこれスクープっていうんですかね。そうされてる。これははタンクに合わせたくて、これ2つ穴ってよく見ると思うんですよ、い。うん。でもタンクがなんか1つ穴だから合わせたくて、うん。これ自分で作ったっすよね。あ、自分で作ったんですか。そうすごっ。そうなんかホームセンタはーで材料買ってきて作ろうと思って、いそしたらなんか良さげの鉄板がなくて、はでスコップ売り場行ったらめっちゃちょうどいい鉄板あんじゃんと思ってだからスクープフェンダーっていうよりスコップフェンダー、スコップで作ったから。スコップでいやすごいな。スコップをこうじゃあ裏側っていうか。そうそうこそう、してそれ R 合わせて、はい。こう叩いてそうそれで溶接してパテして塗装してみたいな。すごっ。自分でできちゃうのがすごいな。もう最初からこういうセットなのかと思ってました。そうまあそう見えてもらったらありがたいですね、見えてます見えてますこの辺とかもやっぱりまあそうっすね。あれですねちょっと言えないけど、まあそうっすね。こうピー入れなきゃいけない。 P ロープですね。まあ、あとはブレーキうん。がチェーンロッドになってて、ほそう最初ただチェーンで繋いでたんだけど、うんここすげえ当たっちゃってではいチェーン溶接して、はいこう一本の棒になってここ全部コマ溶接して、あ、そういうことなんですか。そうあ、本当だ。チェーンじゃないんですね。そうチもうロッェーンなんだけどドになってでこれも通常のブレーキってここなんだけど、はい要はこの三角を逆さまにつけてはい。上に上げてですよね。は足、俺のバイク足置くとこないんで、あ。確かにどこに確かにどこに置いてるんですか。そう俺のバイクってはいペグがついてないっすよ確かに。修行僧なんでそうそれで足を置くために、はいまあこう上上げて、はい。でここに普段足乗せて、そこに置いてんだ。そう確かに左右どっちもないですもんね。そうチョッパーにしちゃった。チョッパーもチョッパーですね修行チョッパーですね完全に。そうペグもクラッチもないんでああ、でここに置いとくってことですね。そうでもそのゴムがあるから意外と滑らなくて、へえ。でもなんか視点がすごい細いから疲れてますねちょっと。そうそうそう高速とかはだるい、そういう意味もあってこの辺はちょっと加工がされてるってことですよね。うん、まあこれははい見た目っていうよりも、はいねこのちょうど俺のこの足の位置だと、うん。ズボン吸っちゃうから、そうそれでまあ吸わないようにと思って、まあでどうせならスパイクナットでやりたいなと思って、そのネジちょっとマニアックなインチなんでここはいはだからちょっとネジ切ったりそういう加工してい。うん。作ったっすよね。あ、自分でやったんですかこれも。
いやネジ切りはは旋盤屋さんっていうかそういう加工をしてるところで、はい、ネジをこのインチとこのインチのうん、ネジを作ってくれって言って作ってもらってスパイクナットをつけたみたいな感じですかね。これあるとやっぱちょっと違うんですか？いや全然違う。あ、違うんだ。全然違うけど本当ねやりたくてもなかなか面倒くさい。へえ。簡単に売ってるやつだと絶対合わないんで。あ、そうなんですね。これでも直キャブでねズボンを吸っちゃう問題よく聞きますけど、そうそうそう需要あるんじゃないですか？いやこれ本当はだから曲がろうとして吸っちゃうと、はいエンジンブーってなるから、はい、本当転びそうそうにっすよねなるから。これはちょっと欲しい人いるかもしれないですね。そうまあよかったらやってみてください。はい。注文は受け付けてはないですね。注文は受け付けてない受け付けてないですね。頑張ってみてくださいと。あとはテールライトとかも。俺はこっち側がダブル級が入ってるテールランプになってて、はい、マーカーみたいだけど、うん、これがテールランプになってて、でこっちはもうナンバー2オンリうんーにしてて、まあ、一応当時もんのルーカスではい、ガラスなんですよね。おレンズがガラスでカバーが金属でできてるやつで、まあ、これも結構気に入ってますね。この辺とかのもう合わせて作ったんですか？これは作ってないかな。これは売ってるやつで、こっちは作った。あ、そうなんだ。長さ指定して六角棒から削って作ってもらうんだけど。あ、そうなんですか。そうでメッキかけて、スパイクがなんかこうすごいいいアクセントになってていいですね。ただまああんまり全部を全部っていうのはなんかやりすぎかなと思って、そうですね。まあこれぐらいでいいかなと。あと僕個人的にはすごいこれおしゃれだなと思うのがこのプレイボーイのあれなんですけど、これは何用なんですか？すごいいい感じでフィットしてますよ。そうそう、これははい、ホットロットとかでナンバーにつけるオーナメント、まあ似たようなカルチャーなんで、これあんまやってる人あんまいなくないですか？まあそうっすね。これはなんかね、割と簡単に。そう、まあこれもだからまあこっちのプレイボーイクラブとかけてみたいな。なるほどなるほど。あと結構フレームとかもこうちょいちょいなんていうんですか、こうホールドリルドっていうかホールが開いてますよね。多分当時の作った人はなんかつけてたんだろうけど、そうフレームも純正なんで、フィッシュボーン、自分なりに調べたら年式も合ってる、だから多分だけど当時チョッパー作るにあたって集めて作ったんじゃなくて多分純正から本当に作ったのかなって想像してますけど。なるほど。じゃあそんな感じで池さん車両紹介ありがとうございました。はい、こちらこそありがとうございます。はい、ありがとうございます。こういう感じなんだ。おー、なるほど。確かに高速結構辛そうですね。高速結構辛いよ。いや悪いな、こういうパン憧れるな。あ、もでもやっぱりさ、でかい外人とかがさちっちゃいチョッパー乗ってるのかっこいいじゃん。でも足上げるとほんとちっちゃく見えるね、バイクが。